こんにちは。こんにちは。さて、セリーグに続き、はい、パリーグ、ね、の振り返りをしたいと思うんだけど、全体的に見て今年のパリーグってどう感じます？西武が最後、うん、本当によく打ったなと。で、ピッチャーも頑張ったんだよ。だね、それ、全体的な防御率から考えるとさ、わかりますよ、最後の10試合なんて防御率がめちゃくちゃええやんっていう感じ。だからそういうことですよね、うん、ただもう浅村が抜けて、菊池雄星が抜けて、僕は申し訳ないけどちょっと順位を4位にしたんですね、うん、ただ最後のやっぱりその打線の爆発力やっぱすごいですね。すごいな。その中でも今年はあの中村選手がね、おかわり君が本当に復活という言い方あの失礼ですけど、本当に力そのもののね通りのやっぱりなんか全盛期のようなね、また勝負強いところでいいところで打ってくれましたよね。本当満塁では必ず打ったっていうさ、そういう印象があるけど、俺優勝にしてるんだよ。あ、そうだったんですね。なぜかというと、はい、抜けて一つになるんじゃないかなっていう、よりそこに期待をしただけなんで。でもね、抜けた穴がまあ主力エースと打線の柱だよ。いやだけどそれでも一人の選手じゃ勝てないっていうのが野球だし、長いシーズンだし、だからまあそういうので期待はしたんだけどさ、でも見事にやり遂げたという。すごいですね。広島が丸一人抜けてね、うん、まあ、ちょっと変わったように二、うん、人抜けたわけですよ。そう、まあ、してピッチャー投手力で課題がキャッチャーも抜けてるからね。そうですね、住谷、うん、本当ですね、うん、これ考えるとすごいですよね。いやすごいよ。しかもタイトルも西武の打者、うん、もう独占だよ。独占で取ってますもんね。あの僕たち西武のキャンプをね行かせてもらったんですけど、あの誰一人として、右バッターはライト あのファールゾーン、左バッターはレフトのファールゾーンにこすったようなファールを打たないですね。とにかく振るよね。でポイントが前でしょ。だからあのみんなヘッドが効いた打球っていうんですか、うん、だからこすり球がないっていうかないんですね、うん、まあ、それだけって言って、うん、宇宙間とかにもガーンと打つんですよ、うん、みんなそのやっぱりこうヘッドが効いてる、うん、バッター多いですね。多いな。やっぱ岡張君が感動したのがさ、やっぱかつての4番が7番8番とか打たされて、まあ打たされてっていうか調子も上がらなかったから、まあそうなったと思うんだけど、でも山川が落ちてきた時に中村がスッと入って責任を果たす、これにはねやっぱ相当な精神的に強さがないと無理だし、俺は岡張に感動した今年は。そこをねまた辻監督がいい時に変えたというんですか、そのタイミング良かったと思いますね。絶妙やったな。もうとにかく我慢するだけしといて、で山川がもう崩れるって言った時にスッと変えてやってっていうさ。で僕ね、あの相手ベンチに出て、あのまあいいバッターみんなそうなんですけど、おかわり君は全く好不調が分からないです。だから大体バッターでね、あこっち調子悪いなっていうのが分かるのよ、うん、ベンチで、ね、分かるよ、崩れるから。でも分からないでしょ、まあ、前も言いましたけど年間バット折らないというね、うん、ポイントやっぱりポイントすごく前に置いてるという、うん、だからあんま差し込まれないでしょ。差し込まれない。だからホームランが見事でしょ。いや綺麗だよな見事な振り抜けてるっていう感じだもんな。で本当に力みがないというか、いつも凡打も三振も空振りも打っても同じタイミングのスイングするから崩されないでしょ。見事だよな。見事です。まあ課題はやっぱもう投手だよ、投手陣だよな。そうですね。あそこでさソフトバンクの投手陣つけたら毎年優勝するぐらいのそうですよね。いや本当に本当に、うん、まあそのチームのバランスがちょっと悪いという、うん、まあ、あと 森選手の成長もやっぱりこう、ね、すごいよ。あの僕らがアマチュアに見せたいティーバッティングはあの森選手のティーバッティング、えっぐいで、どんな感じ。あこまで振れないよぐらい振れる、はい、いやみんな振るよな。でも今日森のティー見た時びっくりしましたね。でもキャッチャーやりながらだからね。そうですよね、うん、キャッチャーで主ジャッジ取ったの4人目だから。歴史上野村さん、古田さん、阿部慎之助、すごい選手すごいメンバーばっかり。はあ、中央の怖い慎之助だったっけ。慎之助だよなそこはね、まあまあ、まあ、そのぐらいすごいメンバーの仲間に入りをしたという、うん、
やすごいですね。だホームランも20本以上、打点も100以上だから。すごいですね。いやすごいよ。キャッチャーやりながら、うん、ね、はい、ソフトバンク。まあソフトバンクはなんかこう、なんですかね、まあもちろん毎年毎年優勝するのがなんかもう今ね、優勝することがなんか普通みたいになってますけど、うん、ちょっと今年はあの途中あのグラシアルがとピッチャーが抜けたりしてね、でも柳田の怪我がやっぱり大きかったですね。あ、まあ今宮もなんか途中抜けたりだとか、うん、はい、いろいろしてたけど、ちょっと怪我人が多かったな今年は。そうですね、うん、まあある程度のもう大体もう毎年毎年ああいうねレギュラーがしっかりしてる中で、うん、ある程度こうまあ年齢もだんだん行ってきてっていうとこですよね、うん、ただまあやっぱりこう勝負どころでのその内川の活躍とか、うん、あの辺やっぱさすがやなと思いますね。まあ工藤監督の方針というかモットーっていうのはやっぱ怪我をしない体を作るというのがモットーなわけ、うん、だからそういう意味ではものすごく不本意なシーズンになったと思うよ、はい、うん、でもあのクライマックスでみんなが揃った時には、うん、えげつくなかったなあまりにもあれちょっと対照的に映りましたけど、まあ、中村選手にしても今宮にしてもね、うん、3本ですよ1試合。ああすごい、いやこれ見事だね、はい、うん、課題はだから何が課題かって今まではっきりしないよ。そうだ今までのように怪我しないってことでしょ。そうだね、怪我すごいな。やっぱりただまあ打ち返にしても、はい、マッチにしてもちょっと年齢が長くなってきてるから、うん、はい、まあでも育成というか、うん、あそこに変わって入れる選手はいるんだろうね。まだ見えないだけで。いやまあ育成の選手があそこはねすごいですね。すごいもんな、あの牧原シュート最後やっぱあの足っていうのはやっぱ魅力ですね。なあ、足魅力ね。まあまあね、はい、3位は楽天。平石がちょっとかわいそうやな。なあ後輩なあまあ、6位から3位にね上げてね、なのに、うん、まあどんなことがあったか分かりませんけど、まあ、プロ野球結果集めの世界でね、まあ、ちょっとあの交代は僕はちょっとなんか不思議ですね。だからまあ仮にクライマックスいけずに4位であれば、まあ、そういうことも起きても仕方ないって思うけど、はい、最後やっぱ頑張ったじゃん、はい、頑張って3位にこう入っていったじゃん。でクライマックスの一応いい、うん、すごくいい試合のゲームを見せてね、うん、まあそういう中でやっぱ監督で1年でこういうふうに順位を上げて変わるっていうことはあんまりないですね。ないよな、はい、なんか話聞いてる、いやみんなも聞いてないです聞いてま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 す。だからいろいろやっぱあるんでしょうね。いやまああるな、まあでもあの浅村とブラッシュっていうね、まああのもう楽天も打撃陣が課題だった中にね、その2人がしっかり入って、うーん、まあピッチャーね春崎岸と則本がいない中ね、僕よくやったと思いますよ。いや本当だな、いや、うん、本当にそう思うわね、うん、でも茂木っていう選手がね、まあ、今年まだ良かったですし、うん、まあ銀次がね、まあ、ある程度安定したことして、まあ監督変えたのがどうも納得いかない、ね、もうなんかあの1年間のことで最後の監督交代がええみたいな感じ。まあそうだな、あそこまで今度来シーズン監督コーチ陣のラインがバッと変わるとチームとか選手来シーズンどうなっちゃうんですか。まあ選手がねどう感じるか分からへんですけど、はい、なんでみたいななる思うと、まあこの球団はこういう方針だというふうに理解する人と半々でしょうね。まあそうだな、だまあ HGM もなって2年目かな、はい、そうです、ね、今年からかな、いや今年去年今年からですか、去年ドラフト引いたんじゃないですかね。そうだな、引いたんじゃないですかね。あだから去年ぐらいから、はい、そうですね、うん、いやだからまだチームが落ち着かない、自分も落ち着かないまま自分のこうなんていうのしっかり落ち着いた人事を引きたいんじゃないの、うん、まあそういうところで平石が外れたという、うん、まあそこはピッチャーもいいしね、あとはどういうふうに打っていくかだよね、うん、まあそれは今年やっぱり得点できたということですね。まあそうだね、はい、さあロッテ、ロッテね、
なんかロッテどうですか？あれ？ロッテ。ロッテはね、俺すごくいいチームだし、まとまりがあるチームだと思うんだよ。ただもったいないことが多すぎる。例えば、まあ例えばエラーがまあ直結して失点になったりだとか、だからそういうところで踏ん張りきれないということ。まあそこら辺が一つある。で、あとやっぱ涌井が勝てなかったという、まあ、エースとして考えた人間が勝てなかったっていうのが今年まあ4位になったのかなって思う。これが、まあ、枠が通常通り、まあ、10勝ぐらいしといてくれれば多分3位に入れたと思うんだよね。で、若い選手を取ってるよね。平沢大が、安田、藤原、この3人をどうしても育てなきゃいけないんだよね。で、それがやっぱもう春先ちょっと使ったけどもう全然出てこれなくなった。これ力がないから出てこれなかったんだと思うけど、この人間たちがチームの中心になっていくとすごく面白いチームになるよね。で、佐々木も引き当ててるでしょ、はい、だから徐々に未来に向かっての一歩を踏み出してると思うんだけど、やっぱ早くしないとベテランとの融合ができなくなった時にチームはまたなんていうの、こう経験を積ませなきゃいけないとかそういう風になってしまうから、だから角中とか、まあ、鈴木泰治が FA でどうなるか分かんないけど、ああいう人たちがいる間に若手と融合させてやらないとちょっとまた一からやり直しっていうことになるかなっていう、ね、まあ、ロッテも去年、まあ、打撃陣が課題だったわけじゃないですか、うん、で球場狭くしたわけじゃないですか、うん、でちょっと点が入るようになるじゃないですか、うん、よかったんじゃないですか、やっぱりそれで。いや、よかったよかった、ね、うん、あのまあ、ドラフトでもその、まあ、球団 の, その、まあ、ポイントというか、うん、あの課題、を、まあ、こうドラフトで取るじゃないですか、うん、だからさっき言ったように球場がホームラン出にくかったら出やすいにすればいいってことでしょ。まあそうそうね、もうアジアなんて狭くなったから逆に力んじゃってさ、春先もバラバラだったけど、やっぱまあ、いや、軽く打っても入るっていうことを考えて体験すると徐々に力が抜けてって最後は自分の姿になってたけど、そうですね、うん、だけどあの面白い若手、甲子園で沸かした若手、はい、有望な若手がたくさん多いだけに、うん、頑張ってほしいと思うよね。あとやっぱあの応援がね、うん、もう素晴らしい。いやすごい、すごいですよね。相手にしてたらなんかね、いやです、腹に響いてくる感じがする。あの地鳴りのするね、プレーボールでわーってやるじゃないですか、うん、あれはね、あの悪いけど相手でも、はい、乗ってしまいますよね。一緒になって、あの宇帝井口、板野本井口とかね、あの福浦のあの千葉の誇りでしたっけ、 あれのもう歌詞とかがなんかもうたまらんでしょ。もう覚えてますもんね。いや、あれ耳にね、あの3年生やったら残るの。歌詞をな残してるやつはなかなかいないからね。リズムは入ってくるけど、すごいですよね、歌詞入ってくるっていうのもう飲み込まれてますからね、相手チームに。あの宇帝井口、頼むぞ井口はね、なんか打ちそうやもんいやだけどさ、あれきついのが働け働けってか言われるよ。いやきついね、働け働け買ったおかとか言われると、やっぱあれでよう言われたけどね、うん、家でも働けと言われ、あれはきついよ全員に声揃って言われるんだから、辛いですよね、辛いよ。あるいは昔さ、あのほら阪神電車で早く帰れとかね、南海電車で早く帰れのも結構面白かったけどねまあユニークな応援がたくさんあるよな。いやでもロッテの応援は本当に素晴らしい、素晴らしいな、はい、統一感がある。マナーもいいですよ、マナーもいいな、はい、はい、じゃあ日本ハム、日本ハムはあの8月までね、優勝するんじゃないかって勢いやったわけですよ。あそこからのその失速っていうのはちょっとびっくりしました。栗山監督に聞いたら、はい、毎年8月悪いんだ。まあ、だからちょっとね、怪我したこともありましたけど、うちの課題だとか言ってたよ。なんでですか？やっぱ練習量もあるし。練習量とどういうことですか？やっぱ少ないかなっていうのは、全体的に見ると少ないのかなっていうふうに思うよね。まあ、キャンプも含めて、で、海外行くと、はい、海外経験ある？ないです。あれね、意外とできないもんなの。根詰めて雨が降ったら使わせないとかさ、グラウンド あるんですね。あるある。で、結局あったかいとこがいいかっていうとさ、あったかすぎてももうバテてしまうからできないのよ、まあ、体作るのにはいいけど、うん、でもう少し練習量増やした方がいいかなっていうふうには思うよね、うん、じゃあ日本で やった方が、まあ沖縄帰ってきてやるんだけど、うん、最初とか、うん、であとはね、衝突スタートが
それやるなっていうわけじゃないけど、いや、まあ、全然やってもいいんだよ、はい、ね、あのオープナーとかやってもいいんだけど、あまりにも多すぎたという、ちょっともったいないよ、ショートスターター多かったですね、うん、だからもっと先発で育てればいいのにっていう、選手もショートスタートでやってるとか、まあ、あの大胆な守備位置とかね、うん、まあ、日本ハムらしい戦い方ではあるんですけど、うん、まあ、そういうふうな まとまりで勝負していくチームじゃないですか、あのチームは。ほんで、まあ、バランスがいいね、足の速い選手が多いし、まあ、そういう中でちょっとこう、あの連敗はちょっと予想外でしたよね。だな、でもいいデータが残ったんじゃない、今年。まあ、例えばショートスタートで何勝何敗とか、はい、データオープナーでデータとして残ったと思うんだよ、はい、だからこういうところではあんまり使うべきではないとか、時期的にもそうだし、まあでも、まあ、セリフ的にもね、噂があそこで怪我したのは痛かったですけどね、まあ、痛い。ただピッチャーライナー多いなぁ今年。そういう年あるでしょ。いやだけど俺はやっぱボールが飛ぶじゃない、危ないですね、危ないと思うよ。だからもうとにかくピッチャーライナーは、ね、あ、さばく前に来てるという、打球が速くなってるから、本当にそうですね、本当今年多かったですね、多かったでしょ。だからこれはやっぱね、考えないと本当に頭とか当たったら大変なことになるよ、選手のその命にも関わりますもんね、選手生命も、うん、はい、オリックス。僕オリックスは3位に予想してたんですよ。ピッチャー陣はね、もともといいと思ってたんで、あとは打線と思ってたんですね。でも今ある程度打線っていうのはもう助っ人ですよ、さっき言った、まあ、楽天のね、ブラッシュにしてもそうですし、ある程度助っ人がね、やってくれたらっていうところがあったんですけど、ちょっとその辺でやっぱりこう前半特にその辺がちょっとこう機能しなかって、後手後手に回ってしまったなというふうな、マレーロとかね、うん、ではちょっと最後追い上げたんですけど、また最後失速してしまったんで、いやだけどね、いやあそこもミスが多い、それは言いますね。1番ヒットで出て、はい、初球盗塁アウトで、2番左中間にツーベースコースを打ったんだけど、はい、早めに回り込まれたんだよ、西川に。日本ハム戦だったよ、セカンド行ってアウト。それ見てたの、見てたの、見てた、解説してた。もう解説ができないよ、笑って、ま、笑って、いやこれ何がしたいのかねっていう。そうですね、だからまあそういうこと、まあ1試合を取ればそういうことなんだけど、うん、なんか全体的になんかもったいない試合が多いという、うん、そうです。あそこも、まあ、あと抑えですよね。ちょっと今年麻酔が寝られたのが良くないな。あの抑えでやられるとね、ものすごいその2敗3敗分ぐらいのダメージが残るんですよ。それが結構ちょっと今年は多かったかなと思いますね。いや先発とかさ、こう抑えていって9回に逆転されて負けたって言ったら、お次俺ら打ってやるから頑張れよって言えるんだけど、抑えに声かけられないもんな。あの、まあ、ベテランじゃないですか、で増えてきて、そこでね、あんまりそういうのは簡単にも声かけれないし、一番本人が分かってるんで、まあ、まあ、それ自身が一番辛かったと思いますけどね。そうだな。まあオリックス短くなるけど、こんなもんでいいかいいと思います。ね、まあでもいい選手がいるからな、ピッチャーいいし、まあ、宮城も入りましたし、そうです、そうです、はい、まあ来シーズン全球団期待しております。